俺だ、機関のエージェントから荷物が届いた。ああ、これからオペレーション開封動画を開始する。ああ、問題はない。エルプサイコングルー。岡部、私のメガネが出たわよ。はい、というわけでラボメンナンバー004クリスティーナのメガネが出ました。オフィシャル監修のもと、私が使っていたメガネが忠実に再現されたんだからね。ネルポがフレームにはなんと私の名台詞カイバーが彫ってあるの。岡部、これ早くかけなさい。これがマキセクリスメガネか。なかなかいいではないか。俺だ、今届いた荷物の中にマキセクリスメガネが入っていた。ああ、早速かけている。エルプサイコングルー。岡部、いい加減にしなさい。はい、そんなわけで劇場版シュタインズゲート不可領域のデジャブよりマキセクリスメガネが出ました。岡部、マユリを助けて。マユリを助けたらお前は、それが私のためであり岡部のためでもある。クリス、お前が好きだ。絶対に忘れない。マキセクリスメガネの紹介でした。バイバイ。